お姉ちゃんみたいな低学歴の嫁なんて、お兄さんかわいそう。ほんとにな。もらってやった俺、マジ優しいわ。お兄さん寛大すぎ。後でご祝儀の中から私にお小遣いちょうだいね。ゲストたちが見ている中、妹と夫はそんな馬鹿げた会話を繰り広げている。結婚式当日に誰がこんな悲惨な展開を予想しただろうか。これまで妹のためを思い身を削って生きてきた。やっと私も幸せになれる、そう思っていたのに、私の思い描いていた幸せはただの幻想だったのかもしれない。積もりに積もった恨みが風船のようにパンパンに膨れ上がる。破裂したその瞬間、私はマイクを持って叫んでいた。皆様、新郎とは離婚します。私の名前は田崎かなえ、27歳。2年前に結婚している。この年にして私はある会社の役職を担っていた。とはいえ私が特別優れているわけではない。15歳から働いているので、10年も経てばそれ相応のキャリアになる。つまり私が今の役職につけているのは、それだけ長い間この会社で働いてきたからだ。15歳から仕事？そう思う人もいるだろう。私は中学卒業と同時にこの会社に入社している。だから15歳なのだ。学校へ行きたくなかったとか、高校を中退したとか、そういうわけではない。私は働かなければならない状況にあったのだ。中学2年生の時に父が他界。もともと我が家は共働き家庭だったが、そこまで家計に余裕があるわけではなく、父が亡くなってからというもの、母が父の分まで働かなくてはならなくなった。会社の給料だけでは足りず、母は夜間のアルバイトも並行して行うことに。だがこの時すでに母は44歳。ほぼ丸一日働き詰めの生活がきつくないわけがない。一人で全て頑張ろうとした結果、母は過労で倒れてしまった。それもかなり限界まで来ていたらしく、以来入退院を繰り返す羽目になってしまう。母が倒れたのは私が中学3年生の秋だ。そこで私は高校進学を諦め、中学卒業と同時に働くことを決意した。そのことを母に伝えると、彼女は血相を変えて声を荒げた。何を言ってるの？高校にも行かないなんて、大学卒業が当たり前と言われてる時代なのに。そうかもしれない。けど正直言って、これがやりたいってことがないんだよね。なくたっていいのよ。とりあえず大学までは行きなさい。学歴さえあれば。その選択をしたら、私は絶対後悔すると思う。困ったような表情を浮かべる母。私はそんな彼女の手を握りしめ、母をまっすぐに見つめた。私の進学のせいでまたお母さんが倒れたりしたら、私は必ず後悔する。だからそうならないためにも私は働きたい。でも大丈夫。自分で決めたことだから。もしうまくいかなくても誰のせいにもしない。もちろんお母さんのせいにもね。かなえ。母はおえつ混じりの涙を流し、最後にありがとうと口にした。父が他界し、いきなり一人で全てを背負い込む。母には相当苦しかったことだろう。泣き終わった母の顔はなんだかすっきりしているように見えた。私が働くことを決意したのにはもう一つ理由がある。それは妹のゆりえの存在だ。ゆりえは私より7つ年下で、当時まだ小学生だった。自分が苦労するのはまだしも、妹の苦労する姿は見たくない。私が働かなければ母の収入だけで私と妹を大学まで進学させるのは困難だろう。それが私立ならなおさらだ。幼いながらに
そんなことを漠然と考えていた私は、妹のためにも姉の自分が頑張らなきゃいけない、そう考えていた。その後妹は県立高校から私立大学に進んだ。つい先日20歳になり、今も授業料は私が払っている。だがここ最近少しだけ困ったことがある。妹のゆりえの態度が明らかに横暴になっているのだ。彼女は幼い頃から女王様気質なところがあった。ここ最近それが加速しており、手に負えないと感じることがある。きっかけは2ヶ月前に彼女がコンビニバイトを始めたことだった。自分で稼げるようになったからなのか、突然電話してきたかと思えば、こんなことを言い出したのだ。お姉ちゃん、私ね、この前友達とホストクラブに行ってきたんだ。ホストクラブ？バイト代を全部使ってきたの。なんでそんな使い方？貯金するとかもっと他にあるでしょ。うるさいな。どうせ学費を払うのはお姉ちゃんなんだから別にいいでしょ。私が稼いだバイト代なんだし。いや、でも。もううるさいな。電話しなきゃよかった。じゃあね。ちょっと、ゆりえ。一方的にかかってきた電話は切られるのも一方的だった。昔からわがままだった妹はもはや女王様そのもののような性格になっていた。その後私は2年前の27歳で結婚する。今は夫の隆と2人暮らしだ。毎月実家に仕送りし、今も妹の授業料を払っているのでそこそこの出費になる。役職に就いたことでだいぶ楽にはなったものの、少し前までは本当に大変だった。そんな私の苦労を知る夫に電話の内容を打ち明けた。ねえたかし、ゆりえがね、ホストクラブにお金を使ってるみたいなの。ゆりえちゃんがホストなんて意外だな。そんなのんきなこと言ってる場合じゃないって。ホストクラブって1回に何万円も使うんでしょ。せっかく稼いだお金なのに。使い方は人それぞれだし、まあいいんじゃない。ゆりえちゃんだってまだ大学生なんだし。それはそうだけど、授業料だって私が全部出してるんだよ。それなのにホストクラブなんて。自分で決めたことなのに妹に対して黒い感情がこみ上げてくる。これまで散々我慢してきたのに、どうしてゆりえだけそんな醜い気持ちになってしまうのだ。私の様子を伺ったたかしは呆れたようにふーっと息を吐き、なだめるような口調で私に告げた。かなえ、お前ももういい年なんだし、妹に対してもう少し割り切れよ。わかってるよ。でも私たちもうすぐ結婚式でしょ。こっちにもお金がかかるのに。式の予算だってできるだけ削ったし、披露宴も合わせて300万以内に抑えたじゃん。それはそうだけど、とにかくゆりえちゃんが大学卒業するまでの辛抱だろう。あと2年頑張ってやれよ。わかったよ。夫の言うことはもっともだと思う。中卒で働くことも妹の学費を払うことも全ては自分自身で決めたこと。でも私にだって欲しいものはあるし、もっと贅沢をしたい時だってある。それでもその気持ちを押し殺してゆりえを優先した。なのに彼女はそれは当たり前だと思っている。姉として妹のために頑張るのは当然なのだと。最近ではゆりえがうちに遊びに来ることもある。だが純粋に私目当てで来ているわけではない。彼女の目的はあくまでお金。つい先日も夜の9時に突然インターホンが鳴った。玄関を開けると同時にゆりえはお邪魔しますと言ってずかずかと家に上がり込んできた。そんな彼女を追いかけリビングへ戻ると、妹はすでにソファーに深く腰掛けていた。ちょっとゆりえ、一体何なのこんな時間に。お姉ちゃん、お金貸して。はあ？何言ってるの？ゆりえバイトしてるんでしょ。
ホストで推しに使っちゃった。今月振り込まれたお給料、もうないの。給料日は2日前のはずじゃない。今回もとっくに見ついちゃった。妹はヘラヘラした態度でそんなことを言う。こちらの気持ちを踏みにじる態度に私は思わず怒鳴り声を上げていた。ふざけないで。どうして平気でそんなことができるの？あんたのために私がどれだけ頑張ってきたかわかる？急に何？ウケるんですけど。もう子供じゃないんだから、バイト代くらい自分でちゃんと管理してよ。私だってもうすぐ結婚式があるのよ。裏を返せば式を挙げる余裕があるってことでしょ。じゃあ少しくらい私にくれてもいいじゃん。はあ？いくら私が訴えても彼女が納得する様子はない。そんな中、とどめを刺したのは夫の隆だった。ビールを飲んでいた彼は、まあまあと言って私たちの間に割り込み、自分の財布から3万円を妹に渡したのだ。はい、ゆりえちゃん。これお小遣い。いいんですか？大学生って何かとお金が必要だしね。俺もそうだったからよくわかるよ。やだ、お兄さんめっちゃ理解あって助かる。ありがとう。いいってこれくらい。それより気をつけて帰るんだよ。はーい。じゃあお兄さん、また結婚式でね。足早に玄関へ向かう彼女を夫は追いかけて見送った。さすがにこれには黙っていられず、戻ってきた彼に詰め寄った。ちょっと、どういうこと？何考えてるの？なんでそんなに怒ってるんだよ。別にいいだろう。小遣いくらい。義理の妹なんだから。そういう問題じゃないでしょ。私がお小遣いほとんどないの知ってるよね。それなのに、どうしてゆりえにはあんなにあっさり渡すの？だから、さっきも言っただろう。大学生は何かとお金がかかるんだよ。お前は中卒だからわからないと思うけどさ。何よその言い方。とにかく、俺は義理の兄としての役割を果たしただけ。文句言うなよ。そう言うと、夫は再びソファーに座り、ビールを飲み始めた。テレビを見ながら大げさに笑う彼の声に嫌悪感を覚えてしまった。こうして訪れた隆との結婚式当日。正直言って私の心は穏やかではなかった。あの一件以来、ゆりえは何度も家を訪ね、その度に夫が彼女に小遣いを渡しているからだ。おそらく夫は自分の貯金を削って小遣いを渡してきたのだろう。最近では昼飯代がきついからと言い、私に弁当まで作らせる。その上妹が来ると、夫は一緒になって私の悪口を言う。中卒であること、あまり家事が得意ではないこと。私の荒探しをしては、一緒になって好き放題罵倒してくるのだ。本当に、このまま式を挙げてもいいのだろうか。あと数分で式が始まるというのに、そんな気持ちが脳裏をよぎる。だが、私の入籍を泣いて喜んでくれた母のためにも、今更夫と離れることはできなかった。式が始まると、大勢のゲストが拍手とともに私たちを迎えてくれた。その瞬間だけは嫌なことも忘れ、幸せに包まれるような気持ちになれた。だが問題はその後だった。式が終わり、披露宴会場でキャンドルサービスを行っていた時のこと。母がいるにもかかわらず、ゆりえがとんでもないことを口にしたのだ。ねえねえお兄さん、本当にいいの？お姉ちゃんなんかで。彼女の言葉に思わずはっと声が出てしまう。一瞬にして険悪な空気になり、会場の視線が集まっているのを感じる。だがそんな空気を楽しむかのように、ゆりえはニヤッと笑って大声を出した。お兄さん、やめるなら今だよ。式が終わったら本当に逃げられないよ。
やめてくれよ。夫もまた笑いをこらえて妹に応じる。俺だって後悔してないと言ったら嘘になるんだから。お兄さん正直。お姉ちゃんみたいな低学歴の嫁なんて、お兄さんかわいそう。本当にな。もらってやった俺、マジ優しいわ。お兄さん寛大すぎ。後でご祝儀の中から私にお小遣いちょうだいね。二人はゲラゲラと笑いながら私の様子を伺っている。あまりに突然のことにショックと怒りが混同してしまう。まさにその瞬間だった。私の中でプラスの感情がガラガラと崩れ去ったのは、母の方を向くと彼女もまた鬼のような表情で妹たちを睨みつけている。後を引くものがなくなった私は司会者のマイクを奪い取り、ゲストたちにこう言い放った。皆様、今ここで私は新郎と離婚します。私の離婚宣言に会場のざわつきはピークに達した。隣にいた夫がぎょっとした様子で私の肩をつかむ。おい、何考えてんだよ。ここは結婚式場だぞ。それなのに離婚だなんて。別にふざけてなんかない。これ以上嫁を否定するあなたみたいなクズと一緒にいる意味がないと思っただけ。いい加減にしろ。さっきも言っただろ。お前みたいな低学歴と結婚してやった俺は優しい人間なんだよ。感謝しろよ、この俺に。夫の発言に妹も賛同して、そうよそうよと声を上げる。そんな彼女に対して私は見切る覚悟で口を開いた。あんた、どの立場で物を言ってるの？何の不自由もなく大学生活を送れてるのは誰のおかげか本当に分かってる？何よ、ちょっと学費を払ってるからって偉そうに。そう、じゃあいいわ。学費は今後一切払わないから。これからはそこにいる義理の兄に頼めば？いっつも調子よく接してお小遣いをせびってるんだから。違う、私はそんなつもりじゃ。何にせよ、もう私は決めたから。あんたの学費は金輪際払わないってね。そんな、待ってよ。ねえ、それは違うでしょ。姉として妹に尽くすべきでしょ。私たち家族なんだから。こんな時ばかり家族を強調し、都合のいい関係でつなぎ止めようとする。そんな妹に私の気持ちは冷める一方だった。夫と妹に冷たい視線を突きつけた私は、大きく深呼吸してはっきり言い捨てた。あんたたちみたいなクズと関係を続けていくなんて、もうこりごり。私を低学歴とバカにするけど、あんたたちの人間性はどうなの？人のことをバカにできるほどあんたたちは偉いわけ？違うでしょ？かなえ、落ち着けって。そうだよ、お姉ちゃん。今は結婚式の最中だよ。はあ？その結婚式を台無しにしたのはあんたたちでしょうが。ろくに稼いでこない夫に何の感謝もせず姉をバカにする妹。こんな奴らと関係を続ける方が罰ゲームだっつーの。お姉ちゃん、まさか妹を見捨てる気？やめてよ、こんなところで。私はもうあんたたちのために人生を無駄にしたくない。人を見下すことでしか快感を得られないなら、二人で勝手にやってなさい。金輪際、あんたたちとは縁を切るわ。私はマイクをテーブルに置くと、そのまま会場を後にした。ウェディングドレスを脱ぎ、普段着を着て再びマンションへ戻った。その後、花嫁がいなくなった式場は大混乱だったらしい。あの場で容赦なく私を見下したことで、夫と妹は盛大にゲストの反感を買った。特に夫の同僚の中には中卒から役職に就いた者も多く、夫の発言は彼らの地雷を踏んでしまった。昇進候補に上がっていた夫は一瞬で出世が途絶えてしまったという。
妹については母や親族から絶縁を言い渡されている。親族の話によると、母はあの日、これまでにないほど怒っていたらしい。数日後には妹を強制的に出て行かせ、母は実家の解体を決意する。それを機に、私は母と新居を借りて暮らすことになった。周囲の協力もあり、私は無事離婚に至る。元夫は会社の重苦しい空気に耐えられず、最終的に離職したという。今では私と住んでいたマンションに引きこもり、ニート状態らしい。部屋の強制退去を命じられる日も、そう遠くはないだろう。妹は自分で学費を賄うことができず、大学を中退した。大好きだったホストクラブにも通うことができず、今は夜の仕事に就きながら、なんとか生活をやりくりしているらしい。一方の私はというと、母と二人で穏やかに暮らしている。母も以前よりは元気になり、最近では短時間勤務のパートを始めたところだ。お母さん、今度の休みどこかへ出かけない？いいわね。せっかくだし贅沢しましょう。賛成。おすすめのお店があるから一緒に行こうよ。わあ、ほんと、楽しみだわ。これまでの余裕のなかった生活とは一変し、私は今、母や自分のためにお金を使うことができる。これほど楽しそうな母の笑顔を見るのはいつぶりだろうか。この先もできる限り親孝行をしながら、母と楽しい時間を過ごしていきたい。